ませる原江戸の狼たち。もろもろまことすべてが。YouTube をご覧の皆様、おはようございます。オフィス塚田プレゼンツ茨城放送局、ヒデじいの本当にイカれたコーナーの時間がやってまいりました。さて、本日7月21日、これはもう今日日本の運命が決まると言っても過言ではございません。そうです、本日投票日です。今日のメッセージは、直感を信じてください。また嫌な事件が京都で起きてしまいました。京都アニメーション、盗まれた、殺してやるっつって火をつけて、無実の人たちを30何人も殺して、で30また30 36人でしたっけ、36人ぐらいの人もまた入院させられちゃった、重症患者。もう、ひどいテロなんですけど、この事件の背景にはやっぱり頭おかしいんじゃないかって言われ、まあ頭おかしいですよ、やってることは。ただ恨み、ここまで人に恨ましちゃダメですよ。人のものを盗んだりしちゃダメ、狂言なんじゃないかって思われるよ本当に。でもね、こういうねテロすると結局仕返しになんないからね。結局頭きしがいだと思われて終わりだし、人を傷つけて何にもなってない、復讐にもならないし、最高の復讐は最高の幸せを歩む人生だから、泣くなよ、悔しがんなよ、最高の人生を歩め。俺だって偽取られたり神ちゃん取られたりいっぱいしてきたけど、俺は最後に笑うためにやっぱ頑張ってんもん。そいつらに復讐しようとなって思わねえもんやっぱり。でも俺がもう自殺するしかねえなって追い込まれて、人生がね、その時は絶対そいつら殺してやろうと思ってんもんね。やっぱりこの教育がダメなんだよ日本の。そうやってしかしちゃんなくちゃなって、最高の教育だったらね、そうやって犯されてんもん俺だって。やっぱ最後はもしねこれ食えなくなったらね、俺を騙してやろう、全部ぶっ殺してから死んでやるってやって思っちゃうじゃん、やっぱり人間なんて。でもそれって本当のことじゃなくて、絶対にね、全てを許すことですよ。恨んで生きてても人生苦しいんだよね、はっきり言って。人を恨んでるうちは自分も同じだけ苦しんでるの。思い出すたび嫌な思いして全部忘れることなんだよ。昔の日本人ってね、水に流すことができて、水に流すんだよ。水に流して自分が幸せになるため、人の幸せのために生きなきゃダメなんだよ。やっぱり最高の価値観で生きなきゃ。でもね、俺その犯人の気持ち分かっちゃダメよ絶対に。でも分かるような気もするの、そういうふうに思ったこともあるから。だからね、実際生きていけなくなると、食えなくなったらそういうことになるよ。だから世の中を良くしなきゃなんないの、政治家は。この日本をそういうふうにね、事件まみれにしてるのはね、政治も悪いの。やっぱね、お金がいっぱいね、その人もね、いや大切な作品盗まれたとしてもよ、また才能があればね、書けるんだよ。いくらでも湧いてくるの、そんなもの。俺だって盗まれたこといっぱい、いろんなもの盗まれたことあるよ。1年かけて育てたものを盗まれたこともある。アイデアも盗まれたこともある。一生懸命やってきたものも盗まれたこともある。一生懸命売り上げ上げてきたバーを盗まれたこともあるね。もう一番大事だった家庭盗まれたのと初代に応募取られたのは、もうそういうこともあった。その度うちの娘にはもう毎朝泣かれたよ。俺もおかしくなるぐらいに辛かった、悔しかった。でもそんな恨んで生きても絶対しょうがないじゃん。だったら娘ともっと幸せになろうと思ったもん。実際もそれを願って頑張ってるし、これが日本人の本当の心だと思うんだよね。だからね、もし人にね騙されてない、何取られたってね、やっぱ俺みたいに秀爺みたいにねバカになってね、そこはね頑張った方が俺はいいと思う。だから今日のメッセージは、トラスト、これ直感を信じてください。直感を信じて、自分の信じたねところに。
人に優しくいきましょう。日本人は本当に優しいです。優しさがなくなっちゃった、騙されちゃった人が悪い。本当ですか？本当に騙された人が悪いですか？騙すやつがいなかったら世の中騙されるやつっていないんですよ。騙されたやつは本当にバカかもしれない。でも本当にその愚かな人が、本当にその人だけが悪いのか。騙したやつが悪いんです。何があっても騙された人より。確かに騙された人にも悪いとこはある。でも断然騙した方が悪いからな。そういうこと。間違った価値観がいっぱいね、騙した方が、騙された方が悪い。だから俺俺詐欺が流行っちゃったんだ。そういう価値観が、世の中の価値観が俺俺詐欺を流行らしたの。みんなが流行らしたのと一緒なんだよ。そういう価値観が。騙されたの方も悪いけど、騙したやつの方がもっと悪いんだよ。騙すんじゃねえかこの野郎、年寄りバカタレ。俺俺詐欺やってんじゃねえお前。そんなことだったらもう金持ちになったって全然格好悪いから、アホ。日本の心じゃねえんだよ、年寄り騙しやがって、アホ。